唇が反り上がっちゃっててなかなか口だけで食べるのが下っぴになっちゃってるな。この子冬のカマキリ成長日記、あの裏にいる子も4例だね。これ4例何匹いるだろう。 1,2,3,4,5,6,3例4例6匹ですね。今コオロギ畑の方でコオロギの食べ残しがあったんでメイちゃんに与えたらメクラちゃん食べてますね。ほら釜が使えてない感じ。目は回復基調にありますね。見る角度によって偽瞳孔が動いてるのが確認できます。一人でうろうろ歩けるようになりました。この子も結構うろうろ歩き回っちゃってます。釜の向きは次の脱皮でも治りませんでしたね。弱冷のうちに釜を切断するっていうのもやっぱ大事なのかなって思いました。今この段階で、発見してから3回脱皮をしたわけなんですが、今この段階で片方だけでも小さな釜が再生されて食事ができてたりすれば結構もう手のかからない子にはなったような気もします。足に関しては小さな足が再生しましたね。この子の脱皮はほとんど一人で脱いだんですよ。あとは口か、唇がちょっと曲がっちゃってスネ夫みたいになってる。うん、食事はまあできてるみたいです。歩行も結構自由に歩いてる感じですね。もう一人の子は目が猫バスの子の子は今こんな感じですね。どうだろう、脱皮近いのかな。体勢だけは整えてますね。一応かじってるね。あっちのめくらちゃんはどうかな。めくらちゃんもサーモンかな。めいちゃんちょっと目が見える感じなんだよな。体悪くなって目が見えるようになったかな。つうかめいちゃん目が黒いんかな。ちょっと見てみよう。昔のメクラちゃんの黒目ではないよね。時間をかけてゆっくりゆっくり目が再生してきたのかもしれない。チラチラしてみる。そうでもないか。アラビオさんはアナゴ食べてる。ほら3日ぐらい前にまた産んだんだよな。もう何個産んだか分かんないこの子は。他のカマキリはもう12月に死んじゃったのに3月まで一人旅。あ、そうだ、子供たちに合わせるか。この子の子供だもんね。そうだ、ハラビロさん、ここにいるのがあのハラビロさんの子供たち。回収が増えて今5匹になりました。後から生まれてきた感じのやつが1匹いたんだよね。まだ生まれてくかもしんないね、この卵。まだ生まれてくかもしんない。入れとくか。今日のなりきりくん、地蔵になって3日ぐらい経ちますね。この体勢から全然動かない。今ちょっとアミノバイタルを与えた。ゼリー質の部分は好きみたい。アミノバイタルもなんかトロトロの液状の部分とゼリー質の部分があってさ、ゼリー質の部分は結構好きですね。最初はよく食べます。その辺は蜂蜜と一緒。しばらくするとうえってなって吹いちゃう。なりくりくんの足は後ろ足、奥の方、画面の奥の方ですね。あれが短い方の足、手前が長い方の足ですね。
他も順調にいってます。コオロギ畑の方でご飯を食べさせたら今度はこっちに置くって感じ。そう、そのサイクルでやってます。この子たちは朝からいてご飯食べたと思います。今入れたのがこの子、秋麗だね。早速食べたと思う。みんなだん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 褐色になってます。ほら、これも緑とは言ってもこの程度の緑だもんね。捨てる。君ものくれか。五霊だとこれ背中にシガっぽい絵が描いてるだけなんだよ。六霊になるとシガが立体感がちょっと出てくる。七霊になるともうシガのこの中身がモリモリに詰まってる状態になってめくり上がりますね。これ六霊。はい。お掃除お掃除。シュールだな、おい。六霊です。大丈夫？ケース洗ってる間、共食いしない？脱皮が近いの。もじゃもじゃしてきたね。少し栄養が足りてない感じがする。なりくんは完全に地蔵だね。この子は置いといてあげよう。もう間もなくかもしれない。言うと、まえちゃんご飯食べたね。この子は修霊か。はい。なりきりくんと ICU3 匹が集合写真から外れちゃってるか。この子たちは集合写真撮って、残りは修学旅行みたいにやるか。以上、掃除ついでにみんな出してみました。記念写真最後に載せますね。バイバイ。